やっぱり片手だと違和感がある。何かあった時これだとどうしても対応が遅れる。ワンハンドステアというのは限界に近い走りをしながらも次に起こることが 100% 予測できていて絶対に破綻しないという確信があってこそのテクニックだ。凌介さんの言う通りだ。全てを 100% コントロールできる自信がなきゃこれでバトルなんてできるわけないよな。